なんだこの力は。数値算出予測をはるかに超える。私の思惑の外だ。よくない。新しい計算式を見つけ出さなければ。私は私だ。お前もたった今見ただろう。私は破壊しかできない。だから、あとはお前の好きにしろ。世界を救え。お前はやっぱりお前たちとお前たちを救うべきだ。私と戦うのならそれもいい。だがムーンセルのリソースをうまく振り分ければ未明領域の闇はより深くなる。ここを永遠に隔離することもできるはずだ。今お前との契約を絶った。マスターとサーヴァントの真似事はこれで終わりだ。この私は放っておいても消滅するが、それでも残った魔力があるからな。お前の手で消してしまうのが一番確実だ。いや、意味はある。私を自由にする方法を探るのはいいが、そうしているうちに私は新たな指令を受けてお前を壊してしまうかもしれない。それが私というものだ。アルキメデスは幽霊に組みしたものだが、幽霊自身ではない。だから戦うこともできた。だが幽霊から指令が下ってしまえば、私は私を止める術を持たない。お前を壊す。壊してしまう。一緒。一緒か。そう思ってくれるのならもういい。私はとっくに目的を見失っていた。お前が欲しいのか、月を壊したいのか、それすら分からずここまで来てしまった。もうレガリアは揃った。アルキメデスは消え失せたとしても、幽霊は破壊を私に求めるだろう。時間切れの結末にはこれがふさわしい。3つのレガリア、お前が統合するといい。お前自身もきっと修復される。精神と魂が戻れば正しい形に戻る。私と出会う前のセイバーと共にある本物のお前だ。今のお前の感情は一時のもの。私は偽物の借り物の行為などいらない。お前は正しく人として私と敵対しろ。いつか私を殺した聖剣使いのように。うん、そうだな。それでいい。私はもう
十分にもらったから、いい加減解放してやろう。お前は私の虜だったが、お前はもう私の元マスターになる。喜べ、自由だ。それにこれから戦いかねない敵の性能の多くを知っているんだぞ。これほど身のある報酬もないだろう。私は剣以外に何もないから、これがお前にしてやれる唯一の贈り物だ。本体も目覚めていれば同じ選択をする。もっとも今は自閉モードにあるようだから何も感じていないし、何も出力できないが、私という夢を見ているだけの状態だから、隔離するなら今がいいな。夢見るままに消えていける。無理を言うな。他に選択肢はない。時間はもう私にもお前にもないんだ。だからどうか許せ。わがままで身勝手でも私の願いだ。お前に語っていたものとは少し違うが、叶えてはくれないか。またしても。またしても感情か。いや、優勢の先兵として生み出されたアルテラまでもがその不安定さを有するのか。もはや許せぬ、許されぬ、滅びせるがいい。妙だ。感情によって行く末を左右される世界など、私にはスライド権限がある。また別の観測ルートに移動するまでだ。お前たちはここで死ね。愛に焦がれ、
絆を求めて苦悶する。その愚行の果てに来たるものが何であるのか身をもって知りながら砕け散れ。私を呼んだな、マスター。ついそう口にしてしまった。すでに主従の契約は意味をなさないものだが、お前が私を呼ぶ以上、私はまだお前のサーヴァントだ。だからどうか命じてほしい。あの私はもう手遅れだ。セファールとして起動した以上、アルテラとしての記憶や経験は消し飛んでいる。それはもう私にしか残っていない。どうしようもなく違ってしまっている。アルテラをこの形で夢見てくれたアルテラではない。あるのなら当然試している。そんなものはない、ないんだ。いいか、こうなればもう私たちの前には二つの道しかない。戦って世界を守るか、戦わず世界を失うか。私はさっきから心を丸裸にしているからこう言ってしまうぞ、マスター。どうか頼む。もう二度と私に全てを破壊させないでくれ。あんなものはもう嫌なんだ。そしてそれは返事してしまう直前に私へと届いた私の思いでもある。そうか、さっき契約は切ってしまったからな。やけになっていたとはいえ、言っては頼む。これはお前の手でつけてもらわないと嬉しくない。うん、一度目より何倍も嬉しい。いや、あの時だって言葉にできないほど嬉しかったけど、今は本当に夢を見ている気持ちです。
謝する、私のマスター。セファールよ、他の誰でもない私がお前に破壊をもたらそう。